聞いてくれよ。飼い主が犬専用のバーベキューパーティーに連れて行ってくれたんだ。バーベキュー？お前、本当に肉を焼くのか？そうなんだよ。特製のグリルで美味しいお肉を焼くんだってさ。それって、本当にやるのか？いや、マジなんだ。昨日は初めてのバーベキューを体験したんだ。で、どうだったんだ？最初は火が怖かったけど、だんだん香ばしい匂いに惹かれたよ。飼い主も一緒に焼いてたのか？もちろんさ、2人で一緒に美味しい時間を楽しんだんだ。次は何をするつもりなんだ？実は、次はアウトドアクッキングにも挑戦するんだってさ。お前、完全にグルメ犬になってるじゃないか。自然の中での食事って特別だね。